またフィオナに負けちゃったちょしょげてる場合じゃないわもっと練習しないとあの子には絶対に負けないんだから <music> オーナーさまなのよどうしてフィオナのことをって。 盗み聞きしてたのね別に色々あるのよあの子とは家同士のつき合いで小さい頃からずっと一緒にいたからはいこの話は終わり私はもう少しここに残るからオーナー様は先にえ オーナーナ様も残るもうそんなことしてもこれ以上フィオナの話は違う女神のサポートをするのがオーナーの仕事それに私の愛人だから オーナさまったら顔真っ赤慣れないこと言うからありがとう大丈夫よ私次こそは勝つわううん自分の力でフィオナに勝ちたいのあでもそれならオーナーさまから一つだけ 力をもらおうかしら？あの子風に言うなら。そう、愛の力をね。<laughs> 私のことちゃんと見守っててね。犯人